うわ、オルガンです。まあね、バレバレ、メテオです。あ、ほんだ。まあね、今日は何ですか？土曜日ですか？土曜日です。あのね、モンハンの発売日なんで、そんなモンスターって時間ないんですけど。あ、モンハン。はい。うわー、買わな。買わな。僕がもう買ってます。もう買ったんですか？僕12月になったら買います。今君がこの動画見てる時には、僕は今もうモンハンをやっている。お、ずるーい。僕も早くやりたいですよ。モンスターあんまやんなくなるんじゃないんですか？ね、心配。いやもうこっちが心配ですよ。いや俺ね、昨日ねストリートファイター4買ったんですよ。お、あれ知ってる？あのメグさんが100人勝負やるじゃん。やります。そう、あれ俺がメグさんまずボコボコにしちゃおうって練習始めました。いやメグさんでも自分で相当強いって言ってましたから。言ってんすけどね、はい、まあ結構メグさんねゲーム強いんだよ。あ、本当に強いんですね。だからちょっと本気で、まあ、やっぱねさすが筋金入りのいじめられっ子でしたから、はい、もうゲームしか友達がいなかったんですよ、はい、メグさんは。僕はそこでゲームも断ち切ってやろうと、はい、もうほんと1フレームの世界のとこまで突っ込んでやろうかと思ってるんで。なるほど、はい、ゾーフ、はい、ということでエヴァンゲリオンガチャ、さあ引いていきたいと思います。これはもう今月いっぱいで終わっちゃうんですか？今月いっぱいで終わっちゃいます。もう二度と来ないでしょう。マジですか？はい、やばい。なんかもう4年に1回のワールドカップみたいな感じで、ね、いやなんかね僕の勝手な感なんですけど、はい、今回エヴァンゲリオンガチャね、はい、多分ちょっと滑ったな。滑ってます？これちょっと滑った気がするんだよね。もしかして出しすぎました？そうそう、ちょっと出しすぎちゃった感じありますよね。あの僕の近所のコンビニで、はい、セブンイレブンねやってますよね。なんかそうエヴァのエヴァのスマホケースですか？いやエヴァの一番くじ。あ、一番くじなんですね。そう、あれね全部アスカがなんか段ボール入れてまとめ売りされてたんですよ。そう、叩き売られてた。22点余ってて。あ、俺も売りました。そうで俺それ買おうと思ったんですよ。マジでこれアスカ欲しいなと思って、うん、これ転売したらどうなるんやろって調べたら値段低いんですよ。そうなんですよ。もうちょっとねエヴァいろんなところにコラボしすぎてちょっとね低層カルコみたいになってるんですよ。ちょっとあれですね、可愛いキティみたいになってますね。そうそう、もう何でも仕事選ばなかったら誰とでもやっちゃうみたいなね。なるほど、誰とでもやりパッチョみたいな。やりパッチョなんですか？やりパッチョです。サルコさんやりパッチョなんですか？僕はやりパッチョじゃないです。やりパッチョじゃないです。僕ははい、あの方とは関係ないですか？やりパッチョって。僕はやりパッチョは関係ないです。あ、関係ないですね、はい、僕は肩パッチョですし。肩パッチョ硬いんですか？僕肩パッチョです行きましょうか。肩パッチョ、はい、はい、まあね、ガチャ引いていきましょうよ。引いていきましょうよ。さあいきますよ。全力でいきましょう。じゃあ中力でいきましょう。中力、ちょっと全力ならぬ中途半端な感じの。うーん、スーガチャ、いざー、